熊本フォースダウン4で試合再開。パントフォーメーションを選択します。これはプレッシャーありまして、パンター大きく蹴ることはできませんでした。 CA コルベッツ陣30ヤード付近で外へ出まして、この位置で攻守交代となります。パントのボールは外へ出しても構いません。出た位置で攻守交代となります。さあ互いに攻守その健闘を目立つ形で現在試合が展開しております。双方無得点。CA コルベッツの攻撃で試合再開となります。 CA コルベッツ自陣32ヤードからファーストダウン10。パス不成功。クォーターバック12番プレッシャー浴びながら右にロールアウトしてパスを投じました。しかしレシーバーその時にスリップしたためパス不成功となっています。ダウンを1つ前パスは失敗しますと元の位置にボールは戻され次の攻撃に変わります。従いまして CA コルベッツセカンドダウンの攻撃に変わります。CA コルベッツ自陣32ヤードからセカンドダウン10。ナイスパスカット。ここもパスプレーで突破を図りましたが、しかしこれを見計らうかのように熊本1番素晴らしい上がりを見せまして、このパスをカットしています。あわやインターセプトというビッグプレーになりました。素晴らしいパスカットを決めましたのは熊本マブリックス1番の中村、慶応義塾大学出身のプレイヤー。CA コルベッツ、サードダウン10。パス不成功。ここで CA コルベッツ、ロングパスを投入。一気にビッグゲイン、タッチダウンを狙わんとするロングパスを投じました。しかし、わずかにオーバースロー。パス不成功という形になりまして、フォースダウンに変わります。CA コルベッツフォースダウン10。フォーメーションパントフォーメーションを取ります。このパントはエンドゾーンに入りましてタッチバック。エンドゾーンに入りますと攻撃権は相手陣移り、相手陣自陣20ヤードからの攻撃と変わります。攻撃権は熊本に変わります。さあ状況打開を図らんとマーベリックスチアリーダーも現在チームに檄を飛ばす形で声援を送っております。さあそれに応えることができるでしょうか。熊本マーベリックス自陣20ヤードからファーストダウン10。パス不成功。ここでビッグプレーを熊本も投入しました。オプションフェイクからクォーターバック、そこから一気にロングパス。ワイドレシーバー87番へのビッグゲインを図らんとするロングパスでしたが、87番キャッチできずパス不成功になりましてセカンドダウンに変わります。熊本セカンドダウン10。
ボールオン自陣20ヤード。ここでジェットモーションスイープを投入します。ジェットモーションは1人だけ動かしていいオフェンスのバックスを横ないし後方に動かすプレーです。これを全速力で行い、その勢いに乗りまして右オープン突破を図りました。熊本キャリア28番ゲイン約3ヤードで整っております。キャリア28番は前田、一橋大学出身のプレイヤー。熊本マーベリックス、サーダウン7。ここでパスプレーが投入されましたが、イエローフラグ、反則が発生しています。先ほどの反則のコール、残念ながら聞こえませんでしたが、この反則の判定、フィールドの状況で確認しましょう。ディフェンスの反則です。フェイスマスク、相手選手のフェイスガードを掴んでいたという反則です。この反則は危険なため、重大な反則として扱われます。15ヤードの落体、しかもオートマチックファーストダウンとなりまして、熊本攻撃権1回目に戻ります。熊本ファーストダウン10、ボールオンは自陣41ヤード。ここでオプションプレーを展開。ここはランニーバックにピッチしまして託しました。キャリア31番、それに応えまして約7ヤードのゲイン。31番大黒、その快速をこの試合でも見せております。熊本セカンドダウン3、ボールオンは自陣48ヤード。パス不成功。クォーターバック5番、ここでプレイアクションのロングパス、一気にエンドゾーン狙わんとターゲット2番へのロングパスを投じましたが、2番わずかにこのパス届かず、パス不成功でサーダウンに変わります。熊本しかしチャンスがあります。サーダウン3、ボールオン自陣48ヤード。これをコルベッツ止めに入りましたが、イエローフラッグ、反則が発生しています。オフェンスの反則です。ホールディング、相手選手を掴んでおりました。しかしこの反則をコルベッツは取りません。あえてプレーを有効としフォースダウンに変えます。この反則を取るか否かの選択も戦術にあります。アメリカンフットボール、この妙味にも注目しましょう。熊本フォースダウン5、パントフォーメーション。
このバントは相手がリターンできない位置に落としまして、コルベッツ自陣25ヤード付近でボールデッドし、この位置で攻守交代となります。さあ、昨年のプランボールの再戦となりましたこのカード、その状況にたがわない素晴らしい白熱した攻防になっています。現在双方とも無得点、攻撃権は現在 CA コルベッツです。ボールオン自陣27ヤードからファーストアウト。さあ、こちらもオプションプレーから入りました。ピッチしまして24番の右オープンのランプレー、しかしこれは熊本集まりよくゲイン2ヤードにとどまっております。CA コルベッツセカンドダウン8、ボールオンは自陣24ヤード。パス成功。ここでクォーターバック12番パスプレーに転じました。密集点にありましたワイドレシーバー8番ディフェンスある中、見事なハンドテクニックでキャッチしまして約7ヤードゲインとしています。キャッチしましたのはワイドレシーバー8番の小原、久留米大学出身、かつて、福岡オクトーバーベアーツ、そして福岡サンズ立ち上げのメンバーとして活躍しておりました。さあ、ここでこの1ヤードランでいった。しかしこれは熊本ナイスディフェンス、1ヤード押し返しフォースダウンに変わります。失礼しました、ゲインはしています、しかしわずかに残っておりましてフォースダウンに変わります。さあ、この1ヤードありません、インチと言っていいでしょう。この距離果たしてどのようにこの残り距離判断するでしょうか。シエコルベツ、ここはバントとします。さあ、リターンいった、まだ残っている。しかしこれはカバーチームよく自陣25ヤード付近でボールデッドし、この位置で攻守交代となります。しかし果敢なリターンを敢行しましたのは熊本マーベリックス23番のカーズ、佐賀大学出身のプレイヤここで現在審判団によりましてウォーターブレイクが入っております。本日は天候非常に涼やかになれども、まだしかしその日差し厳しい状況にあります。熱中症対策として審判団ここでウォーターブレイクを入れています。さあ、ウォーターブレイク解けまして試合再開となります。熊本マーベリックス自陣25ヤードからファーストアウト。パス成功。まずパスプレーから入りました。ターゲット87番でしょうか、しかしディフェンスカバーありましてパス不成功となっています。熊本セカンドダウン10。
キャリア31番ハンドオフを託されまして、そこから相手ディフェンスを見てデイライト、見事なカウンターつきまして約7ヤードゲインに変えています。鮮やかな技が光るランプレーでした。素晴らしい判断でランを決めましたのはランニングバック31番の大黒、大阪教育大学出身。熊本サーダウンスリー、ボールオンは自陣32ヤード。これは中央へスピードで突破を図りましたが、これはコルバッツ止めます。キャリア26番、勢いに乗って攻撃権更新を図りましたが、しかしフォースダウンと変わります。熊本フォースダウンスリー、パントフォーメーションを選択します。これも素晴らしいパントです。絶妙の位置に落としまして、コールベッツ陣20ヤードの攻撃位置で攻守交代となります。攻撃権は CA コルベッツと変わりまして、コルベッツ自陣19ヤードからファーストダウン10。パス不成功。ここでビッグプレーを投入しました。プレーアクションから奥に走り込んだ2番へのログパス、2番触れましたが、しかしキャッチできず、パス不成功となっています。互いに仕掛け合う攻防になっております。状況打開図らんと、それぞれがビッグプレーを図っておりますが、しかしそれはことごとく阻止されています。CA コルベッツセカンドダウン10。さあ今度は選手を固めまして中央へのランプレー、キャリア24番、中央突破を図りましたが、ディフェンス集まりよくゲイン3ヤードにとどまっております。CA コルベッツサーダウン7。ここで久野のランプレー、その走力でトップを図らせましたが、わずかに届いておりません。フォースダウンに変わります。さあフォースダウン2ですが、ここで選手を大きく変えております。シーアコルベッツ、この2ヤードを突破するためのプレーでしょうか。パントフォーメーションを選択します。まず陣地挽回を図ります。さあリターンに入るか、入った。さあ切り上がっていく、素晴らしいスピンボールで自陣45ヤードを超えた位置からの攻撃とします。見事なリターンしましたのは熊本マーベリックス23番のカーズ、佐賀大学出身。23番
さあ前半残り時間1分56秒となっています。失礼、58秒となっています。熊本マーベリックス自陣46ヤードからファーストダウン10。まずランプレー、しかしここでイエローフラッグ、反則が発生しています。ディフェンスの反則です。オフサイド、ボールが動く前に相手エリアに侵入しておりました。5ヤードバッタリという形になります。従いましてマーベリックス5ヤード前進してファーストダウンをやり直しとなります。熊本マーベリックス相手陣49ヤードからファーストダウン5。パス成功、ファーストクォーターバック5番、右に展開したワイドレシーバー87番にパスを通しまして攻撃権更新です。熊本マーベリックスファーストいけないな。4ヤードゲイン。失礼しました、わずかに攻撃権更新至っておりませんでした。セカンドダウン残り1ヤードとなっています。さあこのプレーどうだった、インターセプト、ターンオーバー、ボールオン、ポレベッツ自陣15ヤード。ここで浮かせましたパス、ワイドレシーバーディフェンスバックの競り合いとなりました。1対1の攻防、最終制したのはこの、CA コルベッツの5番、インターセプトにより攻守交代です。ターンオーバー、見事インターセプトしましたのは CA コルベッツ5番の吉田、京都教育大学出身。さあ攻撃権をダッシュしました CA コルベッツ、自陣15ヤードからの攻撃に入ります。 CA コルベッツファーストダウン10。ナイスラン、ファーストダウン。クォーターバック12番パスを投じんと触りましたが、ここでディフェンスを見てスクランブル、下がりましたディフェンスの裏をかきまして攻撃権更新としています。CA コルベッツファースター。ここで負傷者が発生したためレフェリータイムアウトが取られます。チャット内の応援メッセージありがとうございます。松崎様、 CA コルベッツ57番頑張りのメッセージ、森山選手ですね、ぜひその選手にその声に応えて森山選手の奮闘に期待したいところです。ここで CA コルベッツ前半1回目のタイムアウトを取りました。アメリカンフットボールは双方ともに前半後半3回ずつタイムアウトを取ることができます。 CA コルベッツここで時間を確保するためタイムアウトを取りました。さあ試合再開、 CA コルベッツファーストダウン10。さあパスは奪っている、反則
ここでしかしイエローフラッグが発生している。さあこの反則果たしてどちらのチームの反則でしょう。オフェンスの反則です。ホールディング、相手選手を掴んでおりました。しかしこの反則は熊本取りません。プレーを有効としインターセプトとなりまして攻守交代です。ターンオーバー、見事攻撃権を奪うインターセプトを決めましたのは熊本マーベリックス1番の中村、慶応義塾大学出身のプレイヤさあ攻撃権変わりまして熊本マーベリックスの攻撃です。ボールオンは自陣25ヤードからファーストダウン10。パス成功。クォーターバック5番、ワイドレシーバー10番にパスを通し、10番キャッチして外へ出ました。攻撃権更新し時間を止めます。熊本マーベリックスファースター、見事な判断で攻撃権更新し時計を止めましたのはワイドレシーバー10番の押谷。そのパスを投じたクォーターバック5番は吉村。押谷は関西学院大学出身、吉村は大阪教育大学出身のプレイヤー、ともに関西一部で活躍しておりました選手です。残り7秒でファーストダウン10。ここはパスを投げ捨てます。残り時間がない状況ですのでここでプレーを捨てる形でパスを投げ捨てました。結果的に前半残り1秒残っております。クォーターバック吉村、非常にクレバーな判断を下しました。さあしかし前半残り1秒です。熊本セカンドダウン10、ボールオンは自陣36ヤード。ここでホイッスル。ここで熊本マーベリックスが前半1回目のタイムアウトを取ります。チャット内の応援メッセージありがとうございます。自分発見ラボ様、マーベリックスを応援しています。この声に応えるかのように現在攻撃陣守備陣奮闘しております。小畑愛様、コールベッツ57番頑張って。先ほども応援メッセージにありました松崎様と同じく57番の森山選手を応援しています。森山選手は福岡教育大学出身のプレイヤー。さあ前半残り1秒で試合再開。熊本自陣36ヤードからセカンドダウン10。しかしこれはコールベッツクォーターバックを倒しましてプレー終了とさせました。ここで前半終了となりました。前半終了となりまして熊本マーベリックス0点、 CA コルベッツ0点。昨シーズンの優勝決定戦にふさわしい白熱した攻防は両者無得点で前半戦終了となっております。よろしくお願いします。